一郎、高卒3年目から9年目まで7年連続で OPS900 超えです。これ。一郎はレギュラーに定着した94年に OPS994 を記録すると、その後メジャーに移籍するまでの間7年連続で OPS900 以上を記録した。日本時代をアヘタン扱いしてるやつなんか一人もおらん。 NPB 一郎をアヘタン扱いしてるのはただのアンチや。その辺の長距離砲より高くて草、ほぼ950は超えてるし、やっぱすげーな。7年連続で OPS900 以上で盗塁もできる。すごすぎる。しかもここからメジャー行って殿堂入り確定って神やん。イチローのメジャーリーグ通算 OPS が757なんやけど、1番バッターとしては喉から手が出るほど欲しい存在やけどな。メジャー10年目までなら通算 OPS800 以上あったんやけどな。衰えて以降も現役長く続けたのがね。MLB はともかくとして NPB 時代9年間での平均 OPS943 やから、別に完全なノーパワーでもないやろ。 OPS はイチローみたいな極端なスタイルの打者を評価するのには向いてないやろ。イチローってシングルでも盗塁成功するから実質強打者やぞ。